国防軍歩兵師団解説砲兵連隊編ハッチもあるよ。火力は正義、はっきりわかんだね。このチャンネルは砲兵至上主義者によってお送りいたします。ちなみにマズルブレーキはダサいので NG。砲兵連隊に関しては歩兵連隊と違って戦前戦中で大きく編成が変わるが、この動画ではとりあえず戦前の編成を見ていく。ってことで編成はこちら。まあ特に言うことはないです。重砲兵中隊が1個しかないところを見ると金がないんだろうなとは思うけど、うちの砲兵よりはマシや。ではいつも通り連隊司令部から、基本的に歩兵連隊と同じようなものだが、連絡司令部と気象小隊は砲兵独特のもの。前者は砲兵部隊が共同射撃する際に命令を出し、後者は温度や風向が弾道に影響を及ぼすのでこれらを測定する。あって当たり前だな。ってことであとは歩兵連隊の方を見てもらって次に行こう。解説動画にあるマジキテ抜き。ほら連続で見てる人からしたら同じこと何回も言うのくどいでしょ。で本音は、めんどくせえからに決まってんだろ。で派兵砲兵大隊、名前の通り軽榴弾砲を装備した大隊。特有のものとしては砲兵連絡部隊があり、これは支援する部隊との綿密な連絡を行うもの。連絡不足で味方砲撃したら目も当てられないからな。申し訳ない外道弾幕射撃で味方を砲撃するのは NG。で、発議は軽砲兵中隊。装備としては軽榴弾砲と軽機関銃それぞれ2門、これを備えた軍隊を2個指揮下に置いている。砲兵隊が軽機関銃。これなんと防空用です。正気か。爆撃されるようなことがあればそれは空軍が悪い、最悪砲を最大行革にして撃ってもらって。対策方法が一時対戦なんだよな。その他歩兵中隊との違いとしては弾をアホほど消費するのでそれ専用の輸送隊と射撃管制を行う要員がいる点。また自動車化されている場合アーティラリーコローネに牽引用の車両が配備されるが、もともと観測部隊に配備されていた車両が後に廃止されるくらいには車両が足りなかったので普通は馬出牽引です。馬なら金かかる油じゃなくてそこら辺にある草食わせれば良さそう。ある程度自動車が配備されてる砲兵連隊でも馬が約2200頭いるので1日33トンくらい飼料いるんだが、あとあいつらすぐ腹壊す。包囲された場合食えない自動車より馬の方がまだマシ。それやるとスターリングラードになるのでやめてね。で、派重砲兵中隊、適当にも程がある。なんなら軽機関銃4丁配備のところ間違えて2丁にしてる。いや直せよ。中身としては装備を重榴弾砲にしただけで編成は軽砲兵中隊と同じなので省略。で、派最後、観測大隊。観測大隊には4つ中隊が含まれ、それぞれ別の役割を持つ。第1中隊は調査中隊であり、定点を測定し安全に射撃できるよう確立する。また他中隊が収集した情報の分析や、計画や地図を制作する。第2中隊は敵砲兵の特定を行う。いくつかある測定点に部隊を配備し、前線警戒部隊が敵砲兵の射撃を観測次第連絡、これを音響測定部隊が測定し特定する。第2中隊が音なら第3中隊は光。ってことでこの中隊は射撃時の閃光で敵砲兵の場所を特定する。第4中隊は気球だがこれは基本ないものと考えた方が妥当、気球なんざないし。そして一言で気球と言っても用途はいっぱいあるが、写真を見る限り人が乗っているので観測用だと思われる。ただこの写真の気球はそもそも露覚したものの上砲兵所属かどうかも不明なので実態は謎。そして情報不足で連隊音楽隊があるかどうかも不明、ってことで砲兵連隊は異常。ただここから工兵やら偵察の話をすると中途半端になるので装備面の話をする。ってことで軽榴弾砲隊が装備するのはこいつ。みんな大好き 10.5 センチ軽榴弾砲、間接射撃が仕事と聞いて就職したのになぜか戦車に直射命令されるかわいそうなやつ。おいなんか右側空いてんだけど。勘のいいまんじゅうは嫌いだよ。うわなんかゴキブリみたいにわらわら出てきた。砲みたいな生産するのに時間も金もかかるものなんか大量に作れるわけないだろいい加減にしろ。ってことでぶん殴った国からぶん取った砲を配備した、ただ弾の問題があるのであんまりやると補給が麻痺する。ただドイツ人は賢かった、この問題に対して全門を露覚した砲にした。一周回って頭悪いだろそれ。砲も弾も露覚したもので賄えるので大変経済的、数なら独ソ戦初戦でいっぱいもらえたのでそこも問題ない。ただ誰も説明書読めん。クソすぎる。おふざけはここまでとして実際のところ、大戦末期には攻術する重砲兵中隊は省略され、軽砲兵中隊は中隊そのものが減らされ砲も全部露覚したもので構成されるのも珍しくない。
45年2月に編成された歩兵師団ベルリンの第309砲兵連隊とか1個大隊しかいないのに連隊って名乗ってるし、連隊の概念を根底から覆すのやめてくれ。ちなみに第2第3大隊に空軍から分取った 8.8 センチ高射砲が配備される予定だったが予定は未定なので、はい。そして今の話からもわかるように高射砲と他の砲を野砲代わりに使うのは別に珍しい話ではない。極論弾を発射して敵さえぶっ飛ばせれば何でもいいもんな。で、波重砲兵中隊の砲を見てみよう。主な装備はもちろんこいつ、らしき15センチ榴弾砲。せめて正式名称で呼んでやれ。そしてまた耳が開いてるし。はい。重榴弾砲は軽榴弾砲と比べて余計金がかかるので戦術した通り末期には大体ごとカット。そしてただでさえ少ないのに写真のようによく泥に埋まるし、車両不足もたたってよく放棄される。そして敵に露覚される。露覚したり露覚し返したりキリがねえな。そういやもっとでかい奴らはいないのか。そいつらはでかすぎて師団では扱いきれないので軍団所属、車両がないと移動がままならないので残党。ってことで余談終わり、次回は工兵大隊と偵察大隊について見ていけたらいいな。はいはい、まほしまほし。